はい、真っ黒クロスケです。あら、ほら、青いグッピーですね。ここ2つとここ、あとはここの3つのうちのどれかに出るってことですね。これ高いよ、3700万ね。はい、第1波で来たんでサイド脇させます。私も乗ってきたのがグッピー、こっちも出たのがグッピー。あれかな、第1波4期目そうですね。見えてないや。もう一回沸かせるか。来たかな。来たね。ここですね、全部出ましたね。じゃあこっちで使うかな。ここで攻撃、ここで防御、ここでハイパーって感じですね。弾丸効力、これは強いな。初期的に強いですね。6万になります、2つでも。シールドは今3つついてて、これがもうスーパーチャージされてるから、だからまあ400ってとこだな。操縦性はここでこれしかないからね、ここまでで500だから1000ですね、大体。はい、そういうような機体です。でちなみにこっちはどういう状態かっていうと、あらら、弾丸効力が67000、シールドが400、ハイパー1900、操縦性1100、かなりいいですね、こっちもね。これよりね、ちょっとだけ弾丸効力が低くて、で逆にですね、操縦性とかハイパーは良くなるかと思います。はい、以上です。よろしかったらお使いください。もうね、外来種っていうのはね、色と形だのお気に入り次第だからね、もうね。よほどスーパーチャージがバラバラになってない限り。はい、またね。あ、そうそうそう。第一波で来ないときはリロードしてください。今ちょっと試してやってみたんですけどね、第1波で来ないときはね、第2波やってもね、待っても来なかったです。だから第1波で来なかったらね、リロードすればね、第1波で来ますんで。じゃあね、真っ黒クロスケでした。